でもいいパワーもらったと。いいパワーもあるのですか。悲しい寂しいの中に違うんで、悲しい寂しいの中に何か知らんけど、はい、勇気を分けてくれるの。あ、今オーブが映ったんけど、そのオーブだと思うよ。そう、人がおっても映らんのよな。わお、今日満月やったって。さっき見たじゃ満月じゃなかったよ、赤い月。ムイ君の頭の上に満月がおったで。なんでこった。いや気になったで撮っただけやでさ。別に俺に何か危害加えようとしてるわけでもない。いや多分満月のやつは取り付けれる暇があったら取り付こうと思ったやろね。ギャーすだけど俺はそうさせないよ。こんなとこで取り付かれても困るでな。取り憑かれたらどんな感じになりそう。またネガティブな感じ。動画撮るわ俺。違う。例えば俺が取り憑かれたら俺がどんなこと口走りそうなの。わからん。この人の場合。おう。あ、後ろのやっぱし後ろだな。後ろがゾワゾワする。そのね、背中が暖かくなるっていうのはね、わからんけど俺には。今俺はもうこの暑い夏なのに。寒気感じてる？寒くて仕方がねえで。寒いです。カメラの前で涙が出たのも久々に涙が出ました。そうですね、でも実際。そうだね。そんな心霊そうと言って寒気するとかはあるけど、涙出るって。体にスーッてオーブが突き抜けた瞬間。どっかのおめえアニメ見てやな。そういうことはちゃんとやってるんだね。そういうなんか幽霊の体に入れたりしてなんかの検証は。検証する、入れたい時は。だけど涙が出るなんて思ってもいなかったで。うん、悲しい寂しいっていう幽霊さんがおるんだね、ここに一人。仮想上の方なのかな。違うな。違うな。だから仮装された人ってそもそももう死をか病気かなんかで仮装されるわけやろ。まあ病気か何か、もしくは死ん、まあ、てかまあ死んでるよね、100% その時には、だろう。そこに魂ないんだから。そもそも死んだ場所に魂があるわけや。死んだ人を移動したら魂ないじゃん。空っぽのままなんか来るだけなんだから。じゃあご遺族か現地のスタッフ。違うな。たまたまここにおる人じゃねえの。誰だよ誰だよ。ちょ、俺を撮って。はい。見たいこと映りますね。一人はいるけど。おる。うん。やっぱついてきとる。ついてきてるなのかな。え、違う。あれ。あ、いっぱいおる。いっぱいおる。ここにおる。ちょっと後ろだけど、そっち側にいる。この辺のようなところ。ちょっとそっちだけど。うん。いるな。当たっとるよね、大体のぐらいの場所に。まあ上の斜め上ですからね。何、この子が悪い子。いや、今証明したかったね。ああ、そう言われか。オーブさんこの辺におるよとか。センターもダメでしょ。まあしてくれる分にはすごくいいんだけど。変にこういう撮影って。
違う、わざわざあなたがこっちにおるよって言って写真撮っているじゃないですか、うん、違う違う、ずっとついてくれって、いや、ずっとついてくれやつが一体おったもんで、うんうんうん、うん、ほんで、こっちの方じゃないって指さしちゃったな。おお、うん、だから案の定そこら辺におったやん。うんうんうん、そう、それを試したかっただけ。よかったよかった。え、いや、なんかもうここに何か映ったら撤退やでっていう、それかと思った。違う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 、ずっとついてくるオーブ、その寂しいって言ってたオーブが、うん、多分いるはずやからムイ君に頼んで撮ってもらっただけ。なるほど。で2回とも大体この辺この辺って言って、うんうんうん、同じぐらいの光ったオーブがおったやん。うんうんうん、だからそれがいいよ。何があったんだ本当に。あ、分からん。え、その一人だけ。一応問いかけて、何かを正体を表してくださいとか、正体を表してくださいとか、なんか音でもいいから知らせてくださいって今頼んでたんだけど。はい。うん。特にアクションはない感じ。そう、そうだね。敵意もないし、むしろ来てくれて感謝されてるような感覚、初めてだ。だからラップ音はしないんだ。ああ、うん、帰り的なそういうピシピシはなし。そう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 。では皆さん、これで撮影は終了させていただきます。今日はね、ちょっとね、オーブの居場所のムイ君にも指させて、僕も一応指さしてここにいますっていうぐらいの写真をちょっと撮らさせていただきました。はいはい。はい、いや、お騒がせいたしました。ありがとうございました。お騒がせいたしました。噛んだ噛むな